秋。電気が天でに光ってて、天でに影をこさえてて、町はきれいな島になる。島の明るいところには浴衣の人が三五人。島の小暗いところには秋がこっそり隠れてる。狩人。僕は小さな狩人だ。僕は鉄砲の名人だ。鉄砲は小さな杉鉄砲。弾は枝ごと下げている。僕は優しい狩人だ。他の狩人行く先に素早く抜けて鳥たちに緑の玉を打ってやる。緑の玉は痛かない。鳥はびっくり飛ぶばかり。鳥はその時は怒るだろう。でも、僕は嬉しいよ。僕は小さな狩人だ。僕は鉄砲の名人だ。緑の鉄砲を肩にかけ、山道小道をスタコラさ。コマドリの都。林の中のコマドリさん。林は外れの音ばかり。都見物いかがです。夜は明かりが花のよう。活動写真も見られます。都から来たお嬢さん。私の都はいかがです。数えきれない木のお家。夜はお星が花のよう。落ち葉のダンスも見られます。夜。夜はお山や森の木や巣にいる鳥や草の葉や赤いかわいい花にまで黒いお寝巻き着せるけど、私にだけはできないの。私のお寝巻き真っ白よ。そして母さんが着せるのよ。風。空のヤギ追い目に見えぬ。ヤギは追われて夕暮れの広野の果てを群れてゆく。空のヤギ追い目に見えぬ。ヤギが夕日に染まる頃、遠くで笛を鳴らしてる。指切り。巻き場の果てにしずしずと赤いお日様沈みます。柵にもたれて影二つ。一人は町の子赤リボン。一人は貧しい巻き場の子。明日はきっと見つけてね。七つ葉のあるクローバーを。そしたら僕に持ってきて。そんな綺麗な吹き上げを。ええ、きっとよ。指切りよ。二人は指を組みました。巻き場の果ての草がくれ。赤いお日様独り言。草に隠れてこのままで、明日は出ないでおきたいな。